ブと共にやってきた。子育ての大巣作りを夫婦で仲良くやっていた。町への農機場を借りてせっせと泥を運んでた、運んでた。ところがよ、低空飛行で飛び立ったところに車がやってきて、そのうちの一羽が引かれてしまった。連れ合いのツバメはよ、すぐにそばに舞い降りて、瀕死のよ妻を抱き、しっかりせよと泣き叫ぶ。何度もよ、何度もよ、羽でせっせと妻を温めた、温めた。ところがな、とうとう命が尽き切ってしまった。動かぬ妻に、いつまでもいつまでも泣き続けていました。いつまでもいつまでも泣き続けていました。